はいさい。いやー、皆さん、こちらのチャンネルではお久しぶりでございます。サンセットスタジオ TV はもう夫婦でのビデオブログチャンネルを立ち上げてからというものを、僕が気になる機材があったタイミングとか、あとは企業さんからね、うちのを紹介してくださいっていうふうにオファーいただいて、まあそれを使って実際に良かった場合のみ更新するっていう感じのスタンスになってるんですけれども、ここ最近ね、この半年ぐらいで30個ぐらいオファーあったんですけど、全部ね使ってみて微妙な機材ばっかりで、断ってて更新がなかなかできなかったんですよね。で、今回久しぶりにすっごい面白い機材手に入れましたので、こちらを紹介していきたいと思います。じゃん。こちらはシャオミの Redmi Note 90というスマートフォンなんですね。実はオープニングで流した PV なんですけど、全部こちらのスマホで撮ってるんですよね。で、何がすごいかっていうとですね、価格なんですよ、これ。この価格、衝撃じゃないですか。すごい安くて、要はコスパがいい撮影機材っていうようなイメージで今回紹介していきたいと思います。皆さん、このシャオミというメーカー、あまり聞いたことないと思うんですけど、素晴らしい製品を公正な価格でというモットーでですね、製品を制作してる会社なんですね。で、日本ではまだあんまり知られてないんですけど、最近ね、ちょくちょくレビューしてる方も見かけて、で、日本のグッドデザイン賞なんかも受賞してるんですね。このチャンネルではスマートフォンをビデオブログの撮影機材として紹介するっていうこと結構多いんですけれども、これには理由があってですね、やっぱりカメラがあると、こう、ファッションを楽しめなかったりだとか、まあ、あとは荷物が増えたりとかね、いろんな理由からちょっとめんどくせえなって思う時があるわけですよ。なので、日常ビデオブログっていうのは、スマートフォンで撮ることができたら最高に便利だなっていう考えをいつも常に持ってるんですね。昔から言ってることなんですけど、機材の軽さは正義ですからね。でさ、今のスマホってめちゃくちゃよく撮れるのはあるんだけど、値段が高いんですよ、とにかく。もう今14万とか当たり前になってますよね。14万ってさ、やばいじゃないですか。だって結構そこそこのミラーレスカメラ買えますからね。だから僕がね、思う一番いい方法っていうのは、スマホは最低限の価格で必要最大限の機能が入っているものを持つと。で、スマホ代を例えば2万円ぐらいで抑えます。そしてカメラを10万円のものを買えばいいんですよ。そしたらスマホもカメラも合わせて12万円で収まる計算になりますよね。ところがこれがですね、スマホを14万ぐらいするハイスペックなものを買って、それからミラーレスカメラも14万ぐらいのものを買ったら、もうそれだけで莫大な金額になっちゃうわけですよね。ほら、そう考えると、スマホは値段が安ければ安いほど、そして安かろう悪かろうじゃなくて、安い上に機能が詰まってるものほどいいということになってくるわけですよ。なので僕は値段は抑えめで性能がかなり高いというスマホを紹介するのが好きなわけでございます。サンスタ。まあちょっとごたくが長くなっちゃいましたけれども、ここから機能面についての説明をしていきたいと思います。まずこちらのスマホ、トリプルカメラ搭載なんですよ。2万円ですよ。トリプルカメラ搭載されてるんです。これってすごいことで、シーンに合わせてしっかりとレンズを変えることができるわけですよね。メインカメラは4800万画素。で、例えばですね、こちらマクロモードで撮れるレンズっていうのがついててですね、通常で撮るとこんな感じなんですけれども、例えばマクロモードで撮るとこういう感じで、非常によって撮影することができるわけなんですよね。マクロモードは被写体から4センチの位置まで近寄ることができるんです。で、しかもね、安い安価なカメラってありがちなのが、写真モードではマクロモード使えるけど、動画モードでは使えませんとかってあるんですけど、これなんとね、ちゃんと動画モードでも使うことができますから安心してください。で、その他にもですね、暗所で明るく撮影するナイトモード。これ最近のスマホってほとんど入ってますよね。もちろん安心してください。入ってます。やっぱりこう夜暗い場面なんかだと、写真撮るときにナイトモードがないとね、なかなかこうガサガサした写真になってしまって、思い出の良さも半減したりということになりますので、このナイトモードがあるっていうのはもう必須条件というか、僕が紹介する上で絶対マストのものになっております。2万円で複眼でマクロモードもついてナイトモードもついてるなんてやばくないですか。3年前とかだったら本当考えられなかったなぁ。で、次の機能は、初心者ですとかパソコン持ってない方、あとは女性なんかにすごいいい機能だと思うんですけれども、Vlog モードっていうのがついてるんですね。要するにこのトランジションですとかエフェクトとかっていうのが、決まったものが入っていてですね、例えば11秒の尺を撮るときにですね、このような感じで、いろんなトランジションを付け加えてくれるんですよ。勝手にですよ、これ。僕が編集したわけじゃないです。勝手にこういう風に、撮影の段階で編集を完了させることができるんですよ。だから要するに Vlog モードで撮影すれば、撮影して保存する段階でもう編集が完了してるっていうことになるわけなので、そのままインスタグラムにアップしたりね、 YouTube にアップしたり、 TikTok にショート動画アップしたりっていうことができちゃうわけなんですよ。旅行先なんかでももうパソコンとかいらないですよ。こう編集アプリもいらないです。そのままビデオブログモードでポンポンポンって繋いで撮ってですね、でアップすればいいと。
これは非常にいい、本当に気軽にできるということになります。何度も言いますよ、2万円台ですからね。これサンスタ、この価格でこれだけの性能が詰まってるんですよ。このコスパ感って本当に紹介するに値するなって僕は思ったんですよね。まあその他にもですね、僕がいいなと思った点を5つ、ピックアップしたので、こちらに、表示しているものですね。はい、低価格だけども 5G にもしっかり対応してるということで、ネットブラウジングなんかもサクサクできるということになりますね。で、それ以外の大画面のディスプレイ、見てもらうとわかるんですけど、ほら、これカメラで画面を映してもこれだけ綺麗に映るっていう、どれだけ高精細なのかっていうのがわかるかと思うんですよね。画面もかなり大きくて、一昔前の本当に安物の画面っていう感じは全くしないです。レスポンスも全然問題ないです。まあその他お財布携帯にも対応してたりですとか、本当にね、なんていうのかな、つっつく点がないっていうのかな、2万円台でこれ出されたらきついよねって、特に日本の企業やばくないかなって思うんですよね。それからね、このシャオミっていう企業、僕がすごいなって思ったところが、ホスピタリティみたいなところ、おもてなしの気持ちですね、そういうものがねすごいあるなって思ったんですよ。まず何かというと、最初から保護フィルムを画面につけてくれてるんですね。これってめちゃくちゃありがたいですよね。毎回ほら、綺麗にホコリ拭き取ってさ、お風呂場なんかに入ってこうペラーっとやるの、あれめんどくさいじゃないですか。うわ、気泡が入ったとかなりますよね。あれをね、最初からつけてくれてると。で、それだけじゃないです。この価格なのに、最初から専用のスマホケースがついてるんですよ。わお、この価格で。で、透明なものですので、スマホ本来のデザインっていうのがしっかり楽しめるようなものになっていて、まあそういった意味でもね、本当に安かろう悪かろうじゃなくて、なんだろう、欠点探す方が無理、この価格でこれをされたらもう何も言えないよねっていうことを存分にやってきてる。だから多分ね、自信があって依頼してきたと思うんですよ。これ紹介してみてくれませんか、使ってみてくれませんかって。で、まあ僕はね、いつも通りに使ってみてよかったら紹介しますって答えたんですけど、これはもう紹介するに値しました。はい、お金ってこうやっぱ無限じゃなくて、こう機材を買うための資金っていうものが限られてくる、予算が限られてくるという中だと思いますので、こういうね選択肢、僕はありかなと思いました。ちなみにね、僕なんて良すぎて、これ2台目2台体制で使うことになりました。2台買っても4万ちょっとですからね、安い。はい、ということで本日はこちらの Redmi Note 9T を紹介しました。また僕が紹介したい機材があったら紹介しますので、ぜひチャンネル登録していただければと思います。はい、ということで、本日の動画は以上です。ご視聴ありがとうございました。それでは See you!